やな。やったったって感じやろな、向こうからしたら。もう終わったと思ってみんな帰ってんもんな。めっちゃ綺麗ねんけど。お、来た来た来た。全然しょぼないやん。これ待ってました。ででででーん。もう絶対終わりやな。まだ来てるで。